目を開けたままくしゃみはできないらしい。目開けてくしゃみ。ちょっと待って、このいやー絶対できんと思うけどな。いきます。できたら100万円だわ。え、ほんま？できたらな。だって人体の構造上目はあでいいんでしょ。そうそうそう、無理やと思うよ。できるだろこんなん。